身が枯れるまであとわずか。そうなったらこの世界は。もう迷っている時間はありません。タマキ、神器よ。異界への道を開きたまえ。力持つ者をこの地に誘いたまえ。世界を救うため。それで終わりか。つまらんな。あのやめてください。雑魚が邪魔をするな。雑魚？小さいからって舐めないでよね。ふん、ならば俺を楽しませてみろ。この人強い。みんな気をつけて。ここにいると巻き込まれるわ。や、安全なところに逃げて。早く。最強は俺だ。悔しいが一度下がった方がいいか。彼の目を引きつけないと。あなたに私は倒せない。試してみる。ほう、貴様命が惜しないようだな。ふん、雑魚にしてはやる。今日のところは引いてやろう。ところで、ここはどこ？マリー、お家に帰りたいです。すまない、いろいろ説明したいが、まずは彼を倒さないと。ここまで来れば安全か。リオフ殿も帰ってしまったのかな。勝手、いや自由な人だぜ。仕方ない、あいつ抜きでやるしかねえな。まずいな、なんとか立て直さないと。そっ、無限変身竜レクーディング邪魔をしないで。いや、援軍はここから来るって言ってたな。守っておかねえとまずいか。マナ、ここは頼んだ。あっちの敵は勇者時継ぎに任せとけ。突然こんなことになってびっくりしましたけど、よかったです。勇者に任せな。私もマリーちゃんとカスミさんの顔を見てちょっとだけホッとしました。
そうね、本当に一人きりじゃなくてよかった。力を合わせて何とか乗り切りましょう。やるじゃん。すまねえ修造、ここは引くぜ。増援部隊頼むぜ。突っ走る。おかげで助かったよ、美しい英雄さん。ちょっといいか。頼む。ああ。すまない。ああ。この世界は泉の奇跡の力によって繁栄してきた。もともとここは作物の一つも実らないほど荒れ果てていたらしい。歴代の王が三種の神器で泉の力を操り、世界中の祠に恵みを行き渡らせることで人が暮らせるようになったと言われている。だが前の王が亡くなった時、泉と祠はなぜか急激に力を失ったんだ。そして新たな王が戴冠の儀を行う間もなく、泉も大地も枯れ果ててしまった。もはや打つ手はない。諦めかけた俺たちに叔母上は古い言い伝えを教えてくれた。泉が力を失い、世が滅びに向かいし時、異界の英雄降り立たん。英雄、祠に斧が力を与え、泉を再び蘇らせ。英雄を導きし者、戴冠の儀を経て王となり、世に大いなる繁栄をもたらさん。泉に残された最後の力を使って、あなたたちはこの世界に呼ばれた。まあ実際に儀式をしたのはいとこの玉木だけどな。異界の英雄はこの世界に対して多大な影響力を持ってる。だからその力を祠と大地に分け与えてほしいんだ。泉と祠の間で水脈を通じて正しく力が循環するようになれば、泉も蘇るはず。それが叔母上の見立てだ。ずうずうしい頼みなのは百も承知だ。だがどうか世界を救うのに手を貸してほしい。そして俺と一緒に戦ってくれ。ああ。え？くっ。ああ。そんな。いや。くっ。ああは。どうしよう。いや。
ああ、すまない。わかった。はあ、そうだな。そんな、いいえ。ありがとう。英雄さん、英雄さん、おお、頼む。英雄さん、頼む。英雄さんの役に立てるとは光栄だ。マジか、俺の言う通りにやってみてくれ。私がやるしかないのね。無限変身リム、レクーティングス。邪魔をしないで。
天神も無双の忍者いい感じだな。さすがは英雄さんだな。無限天神竜レクーディング邪魔をしないで。さて最後は俺が相手だ。レクーディング邪魔をしないで。やっぱり英雄さんはすごい。これからもよろしく頼むな。頼む。いえ。おお。はい。うん。そうだ。おお。頼む。はい。儀式をやりたいが、シキたちが邪魔だな。急いで撃退しよう。ここ、私のいた世界にそっくり。かすみさんの思念が反映されたんだ。英雄はそれだけ強い影響力を持つが、荒廃した土地がこれだけ綺麗になるとは。やっぱり英雄の力はすごいな。危ないです。無限変身竜レクーディング邪魔をしないで。訓練不足を招いた結果、よろしくお願いします。真摯に受け止めよう。これは戦う宿命。敵は何だ。まさか王位を目指しているのか。だがそのためには玉木と戦わねばならない。あいつはそんな奴じゃなかったはずだ。変
を倒せない。うまくいったぞ。理由がある。どうかお引きください。それでニコヤラも説明せずによく言う。立ち下がるなら倒すまでだ。その技を見てると無限全身竜烈風神風殺邪魔をしないで。そのどんな時よりも体が熱くなるんです。それでいいの？本当に家族と戦うの？そこまでして王になりたい？そうじゃなきゃ死んだ父上が悲しむ。王になるのは父上にできる唯一の孝行なんだ。よし、この勢いで四季を倒すぞ。絶命の人に心を奪われるわけにはいきません。何としても止めましょう。になったら無限全身竜烈風神風殺邪魔をしないで。あの男を倒せばいいんだ。私が行こう。なんて勢いだ。四季より先に彼女を倒そう。無限全身竜烈風神風殺邪魔をしないで。刹那は玉木たちの対応に追われているが、今のうちに拠点を奪い取る。これでいいのね？俺と戦ってまで王になりたいと。あいつがそのつもりなら容赦はしない。超死竜マイル、いざ。無限全身竜烈風神風殺邪魔をしないで。この超死竜と勝負してもらおう。我が闘志まだ消えてはいない。いずれか勝負だ。これは戦う宿命。兄と慕う君と戦えば玉木が傷つく。聞いてくれ、しない。それはできない。本来王になるべきなのは俺だ。引いて譲るべきなのは玉木の方だ。いつも頼ってばかりですまないけど、その姿を見るとすごく安心するんだ。うまくいったぞ。
辱いずれ果たす。あなたに私は倒せない。玉木、四季、お前たちの隙にはさせない。押されている。このままでは。これが無限転身流天神門、無双の忍術よ。私が刹那兄様。どうして私たちが戦わねばならないのです。俺はお前の父に奪われた王位を取り戻す。お前を王にはさせない。しないで。よろしくお願いします。刹那兄様、考え直してください。考え直すのはお前だ、玉木。俺は王になる、必ずな。無限転身竜烈風神風雪。邪魔をしないで。俺でいい。お前が王を目指す。無限転身竜烈風神風雪。邪魔をしないで。血とは面白いこともあるものだ。だがそうはさせぬ。四季、何を考えている。お前は玉木につくものだとバカに。私には私の考えがある。だがそれはお前や玉木を王にすることではない。全部を話すつもりはないってことか。秘密主義とはお前らしいな。よし、これで儀式ができるな。みんなありがとう。ありがとな。そうだ。ええ。そうだ。そんな。
英雄様。ええ。よし、ようこそ。またのお越しを。いますか。
ああ、おお、頼む。あの、なんだって。頼む。ああ、おお、くっ、おお、英雄さん。あの、さて、おお、わっ、ああ、あの、あの、うん、よし、頼む。ミレニア様は囲まれているようですね。敵を倒しながら進みましょう。ここは人を狩るのに最適の地。また人間が集まってきた。あいつふざけやがって。よろしくお願いします。やっちまえ。いつも頼ってばかりですまないけど、その姿を見るとすごく安心するんだ。残酷だけど美しい英雄さん、あなたの力を俺に預けてくれないか。仲間、無限変身竜陸人風船。邪魔をしないで。魔になってくれたら必ずあなたを元の世界に戻す。約束する。ああ、よかれ。私はどうすればいいのですか。無限変身竜陸人風船。邪魔をしないで。これでいいのね。貴様ごとき、ひねり潰してくれ。いざ、この超知竜と勝負してもらおう。泉さん、一人で戦うのもいいけど、たまにはマニーも頼ってくださいね。このままでは今夜の役目を果たせない。無限変身竜陸人風船。邪魔をしないで。ない、なら、よりも
体が熱くなるんです。これでいいのね。ヨカルの元へ戻るためにあなたたちに協力する。それが今の私の役目なら、生きるために私は戦う。さあ、ダブル弦全身リムレクーディング。邪魔をしないで。手を殺すの？敵の大将が動かない？私の罠なら引きずり出せる。大変です。敵の援軍がやってきました。ここに攻め込まれるわけにはいかない。南門に罠を設置したいが。ほう、俺の前に立つ。つい見とれてしまいそうだ。うまくいったか。人はあそこまで残酷になれるのか。そもそも彼女は人なのか。俺は収束したんだ。一つ勝負といくかい。追いかけても無駄だぜ。じゃな。これは戦う宿命。ここは私が。敵に勢いがなくなった。次はあの高台を確保しないか。罠を仕掛ければ敵の勢いをそげるはずだ。無限全身リムレクーディング。邪魔をしないで。見事に罠を扱っているな。一体どこで覚えたんだ。よかる、育ての母が教えてくれた。人間の魂を捧げる術を。母親が。そりゃなんというかすごい話だな。これでいい。もう敵は丸裸、あとは彼だけ。無限変身リムレクーディング。邪魔をしないで。私の全力であなたを止めます。まだまだ。ここで焦っては敵の思うつぼだ。霞は強いのに見ていると胸が痛くなる。どうしてあなたから悲しみを感じるの。次はどこへ行くの。どの敵を狩るの。ミレニアさん。ええ。ああ、そう。ちょっといいか。ああ、
私はただ前に進むだけ。俺が相手になろう。行くぞ。無託は無用。本気で来い、霞。誰を倒すの？見事だ、霞。無限変身竜の極意を見た。これは無限変身竜烈風竜風殺。邪魔をしないで。戦う宿命。モノノフの魂、この槍にて貫かん。我が闘志、まだ燃え尽きてはいない。かすみさんの技を見てると、そのどんな時よりも体が熱くなるんです。のけ。今こそ攻め込むぞ。精鋭分隊の名にかけてお前を止めてみせる。無限変身竜烈風竜風殺。邪魔をしないで。呼ぶなら体を守るのが絶対。そこって無限変身竜烈風竜風殺。邪魔をしないで。霞は強いのに、見ていると胸が痛くなる。どうしてあなたから悲しみを感じるの？これでいいのね。変身竜烈風竜風殺。
私無限変身竜で空気封殺、邪魔をしないでぜ。の邪魔をするかならば消えてもらう。かすみさん、一人で戦うのもいいけど、たまにはマニーも頼ってくださいね。平穏な日々は帰ってくるの。やるしかない。わあ、ああ、ようこそ我が舞台へ。私の名はクリストフォロス、純血の闇の血族の一人。妖魔と共に世界を救いたいとは面白いことを言うやつらだな。でもあなたたちのことをもっと知ってからでないとお返事はできないの。お前たちには私の出す試練を乗り越えてもらう。あなたたちが素敵なお芝居を見せてくれたら一緒に行くと約束しましょう。さあ、命がけで演じきってもらうぞ。まずは第一幕、必殺大事なお仲間を助け出してもらうの。あれ、気がついたらこんなところに。誰か助けて。よっ、一つでも失敗したら劇はお開き。最後まで演じきってほしいものね。いつも頼ってばかりですまないけど、その姿を見るとすごく安心するんだ。ありがとう。開運だ。無限全身竜で空人封殺、邪魔をしないで。あなたに私は倒せない。参りましょう。今度の演目は怒涛、邪妖の猛攻から拠点を守り抜けるかな。拠点を取られたらおしまいだって。戦場全体を見てろってことか。面白い。私も参加させてもらおう。無限変身竜で空人封殺、邪魔をしないで。
時よりも体が熱くなるんです。これでいいのね。あなたに私は倒せない。見事なものだな。第2幕は感動のうちに終わった。終結。私のところまで仲間と一緒に来てくれるかしら。一人でついてもダメってことか。足並みを揃えながら進む必要があるな。このままではまずい。どなたか援軍を。無限変身リム、烈風神風術。邪魔をしないで。望まれたから。役者は揃った。さあ私を倒してみろ。ありがとうございます。ようやく最後の試練か。みんな気合を入れていくぞ。無限変身竜烈風神風術。邪魔をしないで。無限変身竜烈風神風術。邪魔をしないで。と胸が痛くなる。どうしてあなたから悲しみを感じるの。ブラーボー。あなたたちのお芝居最高だったわ。約束通り一緒に行ってあげるわね。そうだ。いいわ。まあ。クリスさん。
ああ、あの、なんだって、よし、話し合いには応じてくれないようだ。さすが今拠点勢力だな。ニムラの力、迎撃しつつ様子を見よう。またご一緒できたわね。あなたとなら最高のコンチェルトができるわ。まだまだこれか。攻め立てい。こっちも攻める。モンマンたちを倒して敵の大将に会い、無限変身リム、レクーディング、邪魔をしないで、行こう。あの方は抗えない魅力をお持ちだ。私はあの方のためなら命を懸けられる。本陣を落とされてはまずい。気をつけて進もう。誰を倒すの？我らが主は苛烈だ。だがこの世界を救うにはそれが最善の道。いつも頼ってばかりですまない。けどその姿を見るとすごく安心するんだ。今日はこれくらいにしときやる。ここでいいの？兵が隠れていたか。火を持ってどこへ。まさか無限変身リム、レクーディングルス、邪魔をしないで。敵本陣を焼き討ちにせよ。して進むと心強いな。逆に味方が敗走すると厳しくなりそうだが。うまくいったぞ。押されている。このままでは。無限変身リム、レクーディングルス、邪魔をしないで。おいおい、敵の大将が自分の本陣に火をつけたと。俺たちの覚悟を試しているのか。
人で戦うのもいいけど、たまにはマニーも頼ってくださいね。これでいいのね。俺は勝つ。そしてあの方のお腹をサワサワするんだ。早く戦を終わらせよう。あの方の手足をもみもみするのが楽しみなんだ。ここで動いてくるとは憎いが、放っておくと本陣が無限変身竜レクーティングス邪魔をしないで。危ない。逃げられたか。あの方は確かに可愛い。だがこの世界の頂点に立つ実力もある。人間50年、下天の内を比べれば夢幻のごとくなり。ここまでたどり着いた。このノブニャが自らが力を試してやろう。これが無限転身流天神の無双の忍術よ。是非もなし。わしはただの猫ではない。天下を滑る第六天魔王。無限転身流レクーティングス邪魔をしないで。かすみさんの技を見てると、そのどんな時よりも体が熱くなるんです。ウヌラの強さよく分かった。よかろう、我が友に加えてやる。ああ面白い。ノブニャガさん、何だって。いや、三成殿、ぜひ我らと来ていただきたい。
お誘いは痛み入るが、得体の知れぬ奴のために働きたくはないのでな。なんという傲慢なもの。ならば力ずくでも来ていただく。三成さんは敵に囲まれているらしい。急いで救援しよう。無限全身竜レクーディングーズ。邪魔をしないで。いつも頼ってばかりですまないけど、その姿を見るとすごく安心するんだ。やっと一緒できたわね。あなたとなら最高のコンチェルトができるわ。これでいいの？三成さんを強引に仲間にしようとしているのか。それでは固くなになるばかりだろうね。あなたが呼ぶなら。無限全身リムレクーディングーズ。邪魔をしないで。断る。なぜどこの馬の骨とも知れぬ奴にホイホイついていかねばならぬのだ。英雄殿とはいえ、その言い草許せぬ。うっとうしいのだよ。気に入らなければ力ずく。それがこの世界の流儀か。恐れよ。無限全身竜レクーディングーズ。邪魔をしないで。三成さんだね。強引な誘いに困ってるんだろう。俺がここから逃がしてやる。余計なお世話だ。貴様もさっきの奴らと同じ類だ。あなたが呼ぶなら。俺はただ三成さんを救いたいだけだ。それ以上でも以下でもない。三成さん、一人で戦うのもいいけど、たまにはマニーも頼ってくださいね。これでいいのね。俺を助けたいというのなら策に協力しろ。この辺りの拠点を奪還してほしい。余計なことはするな。ただ無限全身竜レクーディングーズ。邪魔をしないで。拠点を取ればいい。大将首を取ろうとするのに最もお方だ。一瞬
が三成って、あの三成さんですか？何した人だっけ？これでいいのね。あなたに私は倒せない。抵抗していた三成殿が自分から出てきたぞ。一体どういうつもりなんだ？これは何かの策では。あの人が岸田三成、教科書のイメージとはだいぶ違う。いざ、この超一流と勝負してもらおう。我が闘志まだ消えてはいない。いずれか勝負だ。あなたに私は倒せない。霞は強いの。無限全身竜レクーティングルス邪魔をしないで。見ていると胸が痛くなる。どうしてあなたから悲しみを感じるの？それでいいのね。まあまあやるではないか。では俺の秘策を見せてやろう。三成様のお考えが読めません。皆様、あの方から離れてください。今のうちに先へ進むぞ。しばらくは追ってこないはずだ。見事に敵の包囲を突破したな。それに秘策もあるというし。秘策などない。ただハッタリをかまして敵を脅しただけだ。援軍として参りました。二の矢があったか。この先は敵の守りが厚い。そこで次の手だ。敵の装備を奪い工作兵に着せてくれ。騒ぎを起こさぬよう秘密裏に頼む。よろしくお願いします。望まれたから。これが無限転身流天神の無双の忍術よ。これでいいのね。一つ勝負と一回。無限転身竜レクーティングルス邪魔しないで。追いかけても無駄だぜ。邪魔。あなたに私は倒せない。かすみさんの動き、つい見とれてしまいそうだ。伝令、付近の調査を完了しました。特に怪しい仕掛けは見当たらず。無限転身竜邪魔しないで。そんな、三成様は何も仕掛けず逃げたということですか？これでいいのね。あなたも私は倒せない。うまくいったぞ。無限転身竜レクーティングルス邪魔しないで。あなたの力を貸して。マリーに任せてください。やっ、応援してます。決めてください。やっ、わー楽しそう。片付けしてこれでいいの。熱い思いを感じる。工作兵が倒されただと。これでは策を実行できる。生きるために今が攻め時のようですね。頑張れ。いなくなく速く勝負は苦手だ。力づくで総大将を倒すしかない。これが無限転身竜天神門
私は倒せない。うまくいったぞ。私を追い詰めるなんてやるじゃない。私ではとても叶いません。あなたに私は倒せない。おかげでうるさい連中を追い払えた。一応礼は言わねばな。三成さん。おい。そうだ。そうか。それはそうだ。仲間を見殺しにはできない。
かなかやりおるにゃ。あなたの力を貸して。選ばんぼ決めてください。わあ、楽しそう。お片付けしちゃいます。完璧。熱い思いを感じる。どうすればいいの。生きるために倒すだけ。稲妻が無限転身流天神の無双の忍術よ。まだ獲物は残ってるだろうな。そこだ、頑張れ。生きるために倒すだけ。頑張れ。どんな時よりも体が熱くなるんです。これでいいのね。あなたが呼ぶなら、あなたに私は倒せない。無限転身竜レクーディングルス。邪魔をしないで。私が助けます。ありがとう。やりたい。望まれてから。ここでいいのね。あなたが呼ぶなら。かすみさん、一人で戦うのもいいけど、たまにはマリーも頼ってくださいね。これでいいのね。無限転身竜レクーディングルス。邪魔をしないで。平穏な日々は帰ってくるの。やるしかない。どうして。これ。
これ。そなたのごとき強者とまみえ、共に国取りの戦をする。それもまた一強であろう。以後もこの信長と共に参れ。キーなる地での天下不平、そなたに見せてやるにゃ。ようこそ。またのお越しを。やれやれ。
ああ。これを。コンサートの始まりだ。
承知しました。よし、敵の追撃を振り切らないと。味方と合流し体勢を立て直そう。これがいいな。いつも頼ってばかりですまないけど、その姿を見るとすごく安心するんだ。観念しやがれ。誰かが山賊に襲われているのか。厳しい状況だが、ミス無限全身流レクーディングルス邪魔をしないで。減るわけにはいかないな。そこの方、手助けをお願いできませんか。ならず者に大切な腕輪を取られてしまって。可愛い英雄さんを困らせるなんて許せないな。腕輪を取り戻すのを手伝おう。出演以来か。いました。無限変身竜レクーディングルス邪魔をしないで。あの男が腕輪泥棒です。チッ、追ってきやがった。すみさん、一人で戦うのもいいけど、たまにはマニーも頼ってくださいね。これでいいのね。申し遅れました。私はクラフタ錬金術師です。とはいえ私は人形の体。この身では錬金術は行えません。戦うには腕輪が必要なんです。これがやつ。そうか、なら絶対に取り戻さないとまずいな。バカめ、腕輪はとっくに仲間に渡した。今頃はお頭が持ってるはずさ。あいつらよくも俺の部下を。こうなったら袋叩きにしてやる。俺が相手になる。行くぞ。錬金術の力思い知りましたか。
んなのに勝てるわけがねえ。逃げろ。無限転身竜レクーディングス、邪魔をしないで。いざ竜のごとく攻めにかん。報告です、敵の追っ手が到来しました。あなた方は敵に追われているのですね。腕輪を取り戻してくれたお礼に力をお貸ししましょう。ここに来る前に兵器のようなものを見ました。うまく利用すれば戦力差を補えるかもしれません。私は兵器を動かす方法を探ります。あなた方は少しの間敵を食い止めてください。霞は強いのに見ていると胸が痛くなる。どうしてあなたから悲しみを感じるの？これでいいのね。これが無限転身竜天神門、無双の忍術よ。この超知竜と勝負してもらおう。何でも乗り越えられる。あなたを見てるとそう思えてくるわ。これは移動式の兵器のようですね。しかも高温の炎を放出できるようです。あなたに私は倒せない。誰を倒すの？さあ、妖魔の入場だ。行くぞ、すべて蹴散らしてやる。おいおい、冗談はやめてくれよ。さあ行きましょう。生まれたから通算の動き、つい見とれてしまいそうだ。これでいいのね。初めての兵器を簡単に操作している。可憐なだけじゃなくて頭も切れるみたいだな。私の務め必ず果たしてみせます。無限転身竜レクーディング、邪魔をしないで。敵の追撃を振り切れたか。プラフタさん、あなたは命の恩人だ。いえ、私こそお礼を言わなければなりません。大切な腕輪を取り戻していただいたのですから。頼む。わかりました。ありがとな。
どうぞ。よし。愚かな人間たちよ、裁きの時は来た。あとはもう落ちるだけよ。また人間たちが運命に引き寄せられた。落ちなさい、今すぐ。裁きの時は来た。あの魔女さん、やる気満々だね。倒せば話を聞いてくれるだろうか。妙な相手だ。彼女はどこへ逃げたんだ。二手に分かれて探そう。この景色見たことがある。なんだと。まさかそんな。味方が罠に足止めされている。早く魔女さんを捕まえて解除してもらわないと。いつも頼ってばかりですまないけど、その姿を見るとすごく安心するんだ。魔女がいるという噂を流し、好奇心旺盛な人間をおびき寄せて狩るか。俺は完全に魔女さんの策にはまったようだ。ルーン・ソウルの追跡者よ、私が始末してあげるわ。魔人の娘が邪魔をするなんて、そんなに死にたいの？水さん、一人で戦うのもいいけど、たまにはマニーも頼ってくださいね。ここに罠を操る英雄がいると聞いた。力を貸してもらえないか交渉してみよう。ち、こんな時に四季のご登場かよ。あ、魔女さん。ち、愚かな人間同士争うよ。またしても魔女さんに逃げられたか。仕方ない、まずは四季を追い払おう。彼女の説得はその後だ。無限転身リム、レクージングルタス、邪魔をしないで。おとき、消え潰してくれる。よろしくお願いします。ガンゲン、誰の挑戦？出演以来は人間ではない。でも邪魔をするなら倒す。このままではまずい。どなたか援軍を。やっ！
女とやら相当来てる。命を懸けて味方にする意志はありやなしや。助けていただけるとは。あなたが呼ぶなら無限の変身リム熱風リム邪魔をしないで。かたじけない。感じるの？これでいいのね。では足りてるかしら。精鋭分隊の名にかけてお前を止めてみせる。
私の邪魔をするか。ならば消えてもらう。私が必ず落としてやる。邪魔しないで。これが無限転身流天神も無双の忍者。よろしくお願いします。ここは私のいるべき世界ではない。あなたの場所に戻らない。残って。ありがとう。彼女本当に魔女かもしれない。だから顔色一つ変えずに次々と人を倒してる。てく応援してます。制裁を与えた。バッチューネージャー、イリアが自分で喜ぶ姿を目に浮かべる。踊ってるみたいに。敵を倒さなくても。ワーゴーですわ。できちゃったんだ。わー。熱い。片付けしちゃいます。いなくなって。応援してます。これはやらないでいいのよ。魔人の娘がさばいてやる。無限転身竜烈風神風速。邪魔をしないで。これは戦う宿命。離しなさい。ちょっといいか。ああ何。いやああ頼む。ええ。それが役目ならよし。